ヘブンズドア、今心の扉は開かれる。岸辺露伴は動かない。人気漫画家岸辺露伴、彼には誰も知らない奇妙な能力があった。それはヘブンズドア。ヘブンズドア、ヘブンズドア。これは僕に備わった能力だ。人の心や記憶を本にして読むことができる。人の心や記憶を読み指示を書き込める力、ヘブンズドア。露伴は次々と不思議な事件に遭遇する。失敗するたびに大切なものを一つ失うことになりますが、このトウモロコシどう食されますか？くしゃがら？足柄とかなんとか。くしゃがらだ。くしゃがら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 。中に何かいる。対話角の町人か。マオは生まれつき目の色が違ってて、言葉も逆さまにしか喋れません。このままじゃマオの人生はダメになってしまいます。マオ！荒木裕彦の大人気漫画ジョジョの奇妙な冒険から生まれた傑作スピンオフをついに映像化。だが断る。この岸辺露伴を舐めるなよ。岸辺露伴は動かない。